私は処女だ。処女なのにバイタだ。さあ、今日のスケジュールを読み上げてちょうだい。おタバコは一緒に。うるせえ、黙ってろババア。お前はバイタか。先生のようなバイタになりたいです。俺と新人が。すいません。京子、お前は京子にならなきゃいけない。ちゃんと京子になれよ。これどこかの舞台の上で。私は君とマスクを持ちですか。それは私の人生じゃない。今日が誕生日だ。